写真拡大。ロッテは2日、2019年マリーンズ流行語大賞の大賞を発表し、幕張寿司が選出された。日本ハムから今季加入したレアードが本塁打を放った際の寿司ポーズにちなんだもので、レアードは来年もたくさんの寿司を握れるように頑張ります、来年も開幕から幕張寿司オープンだよとコメントした。今季は139試合に出場して打率248、32本塁打、89打点を。